レビューする映画はハウルの動く城です。この映画はアニメーションスタジオスタジオジブリによって脚色されました。ただし、もともとはダイアナ・ウィン・ジョーンズによって書かれた本でした。私の意見では、この映画は不必要な詳細をいくつか削除しましたが、小説のストーリーに忠実であり続ける素晴らしい仕事をしました。スタジオジブリは、宮崎駿と久志譲の能力を見事に融合させた。彼らの才能は、BGM とよく調和する美しく詳細なアニメーションを作成することができ、描写されたすべてのシーンのムードを設定することに失敗することはありませんでした。それぞれの主人公の内面の葛藤を的確に表現し、筋書きにシームレスに流れ込んでいく映画でした。また、映画の冒頭の荒地の魔女のように、主要な登場人物のそれぞれに、それぞれのストーリーを語るのに十分な時間が割り当てられました。間違いを犯した場合、不必要で長引くように見える瞬間と、急いでいるように見える瞬間がありました。戦争の結果のアイデアなど、もっと掘り下げられたかもしれないマイナーなテーマもありました。また、この映画がタイムループであるというコンセプトは、もっと探求され、より適切に描写されていた可能性があります。それ以外は、すべての年齢層が見られる素晴らしい映画です。ご清覧ありがとうございました。